変な音するかね。キュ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 って音するよね。ほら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 、変な音するでしょ。わからん。あ、わかった。くれた。虫が中に入ったからじゃない？虫が中に入った？わからんな。隙間に入ってさ、変なところに流されてさ、それでキーってなったんだね。キーって怖いね。今度キーってなるから。こんなか？これでエスカレーターになってる。行こうパパ。うん？もう一回変な音鳴ったらね。エスカレーターが長いもんでね、なかなかね、もう一回来ないんだよ、音が鳴る場所が。ご利用の方はハンドレールを持って足元の黄色い線を踏まないように順序よくお乗りください。そうでしょ。鳴ったでしょ。ちょっと怖いけどね。よし、乗ろっか。お足元にご注意ください。エスカレーターをご利用の方はハンドレールを持ってうん。同じ場所が来るとなるよ。うん。乗り降りの際はお足元